ゴーセル君、君は僕のいい話し相手でした。キング君、ディアンヌさん、結婚式に行くことができず残念ですが、どうかお幸せに。エリザベス様、陛下やヘンリー君たちによろしくお伝えくださいね。マイルさん、最後までお世話になりました。バンさん、お酒はほどほどに。団長、あなたは僕の生涯の恩人であり無二の友だ。マーリンさん、ずっとあなたが好きでした。決してローザに似ていたからではありません。あなたはこんな僕に他の誰とも分け隔てることなく接してくれた。買いかぶりすぎだな。私はただお前を興味深い観察対象として見ていただけかもしれんのだぞ。それだけでも十分嬉しいんです。あなたの心の片隅にでも住むことができたのならば。遅い。もう何もかもが手遅れだ。引き返すことはできん。エスカノール、もっと早く私を見つけてほしかった。できれば3000年前にな。マーリン、何があろうと僕はあなたの味方ですよ。あなたが何を決断しどんな罪を背負おうとも。お前は気づいて。いいえ、勘ですよ。だってあなたは出会った時からずっと悲しそうな目をしているから。そろそろ時間切れのようですね。お前の思いには応えてやることができなかったが、お前の生きた証を、一人の男の印を、この身に焼き付けよう。君は孤独な愛、心を甘く酔わせる至極のワイン。けれど僕はそれを受け入れる杯にはなれない。願わくば神よ、いつかその愛を受け入れる杯が現れんこと。ゆっくり眠れ、エスカノール。